こで終わりやがね。はお前がどっか転生に切っちゃうね。いつも事務所で飲んでるコップですか？おうち別と一緒のやつ。一緒のやつ。お、着きました。その日を大事に大事に。
今の時間帯の光具合がいいな。料理のシーンも撮るか。中華鍋を食い寄るシーンが撮りたかったね、今日は。残念だな、今日だった。めっちゃつきましたね。一瞬で。上手やろ。うん。